ち悪い。昨日親戚の結婚式あってよ。大けどよ、田舎のもんだ飲みすぎちゃってよ。朝までぶわーっと飲んじゃって気持ち悪いしやねえ。揺れんな。まだ疲れんのかや。大丈夫だよ、大丈夫だよ、大丈夫だよ。そのベルト許しても大丈夫か、これ外しても。ああ、気持ち悪い。おっ自分ないけどな、人の飲めねえな。ああ、喉越しがいいや、俺。うおっ、寝たよ。寝た。ボタン押したら来ますよ。ボタン。これだ。何かご用でしょうか。ちょっと止めておられないか。空の上空8000メートルですので。気持ち悪いんだけどよ。じゃあちょっとお待ちください。酒飲むとって悪いな。持ち切ったらいいな。お待たせしました。これ袋を差し上げますので。これゲロ袋？え、そうです。大丈夫だよ。戻すときは戻すって言えよ。お前たちに迷惑かかる。戻す！